梅雨の寝不足、快眠の鍵は湿度コントロール。梅雨時期は湿度が70から 90% と非常に高く、寝苦しさを感じやすくなります。湿度が高いと汗が蒸発しにくく、体温調節がうまくできずに眠りが浅くなってしまいます。快適な睡眠には湿度40から 60% が理想です。除湿機やエアコンのドライモードを使って湿度を下げ、通気性の良い寝具を使うことでぐっすり眠ることができますよ。